はい、いびき大きいものはやはり周囲の方に迷惑をかけてしまいますので、できればいびきかかない方がやはりいいです。はい、いびきの中には、病気が原因で発生していることもありますので、注意が、はい、皆さん必要です。はい、重度のいびきは睡眠障害、睡眠不足をもたらしてしまいます。はい、そこから昼間の眠気増加、はい、そこからね、仕事や勉強の、集中力の低下、気力の低下にもつながってしまいます。そしてそこから大きな事故だったり、大きな怪我をもたらせてしまいますので、はい、いびきはですね、睡眠の妨げになりますので、やはり治したいところです。はい。